肉投入。お肉食べよう。お肉食べようと。その歌頭悪いよね、ほんと。知っとん？知ってる？スーパーのでしょ。吸い直しな。あちあちあち。塩コショウ忘れたな。あるよ。いや、振るが忘れた。後から振るわ。振っといた。結構辛くて大丈夫。いいよ。だいぶ腹膨れたぞ。早いな。あとハンバーグだ、ハンバーグ。何個作れるん？ハンバーグ4つ。あ、そうなんや。4つも作れるや。十分やろ。十分やね。本当に辛くて大丈夫。どんぐらい辛いの？結構辛いよ。あ、そうなの？分からん、食べてないからあれだけど。まあ大丈夫やろ。おお。ありがとう。ちょっとまだ待ってなさい。はい。おお、すごい。ありがとう。どうぞ。すげえ。調味料少なかったら自分で振って。うまっ。それは良かった。しっかり中まで焼けてるね。焼けてた。お裾分けでした。ありがとうございます。普通に肉焼くよりハンバーガーとかハンバーグ作った方が個人的に楽しくて美味しいけどね。はいはいはい。いや、うまそう。
めっちゃ丸太割ったよな。あったあれなんなのかね。これパクれるかなと思ったもん。俺も。でもでかすぎじゃなかった。じゃあ薪でも取りに行こうか。ちょっと充電回復させて。そこにカントリーマンも置いといたからあげる。どれあざます。急だなここ。ショートカットか。ショートカットや。やりすぎだろう。とりあえず隣の公園に行こうか。隣の公園な。ここ景色いいね。おお、良きですな。ブルーシート似てんねん。建て小屋だぞ。ホームレスなる掘ったて小屋やわ。こんにちは。めっちゃあるやん。取り放題やんこんなの。宝の山やな。松ぼっくりゾーン終了か。まあ足りんくなったらまた拾いに来るか。じゃあ夜中でも。これいいんじゃない？それはおお。いっぱいあるいっぱいある。ラッキーだわ。重たいな。一旦戻るかこれ抱えて。オッケー。よし。これはさすがに海岸で戻る。いやショートカットだろ。それ長いなぁ。じゃあ長い木があったんで切って小分けにして使います。結構軽いな。軽い。まあちょうどいいんじゃないですか。松ぼっくりで点火していこうか。松ぼっくりは燃えるね。自然の燃料や。皮膚規模いいね。火力アップ。
でいいかこれもうちょいかそれやりすぎやろ。ドンけ横に。いドンやでも今のうちからやっといた方がいいんじゃねいっとくかまあ時間かかるけど今のうちからやっとかんのさ。この下にちょっと巻き置いて乾かすか賢いね。ここでちょっとでも水分飛ばして松ぼっくり入れごっこ。